皆さんこんにちは、ブロガーの笠子です。東京で全面展望、運転席に乗った気分になれる列車というのがありまして、ゆりかもめという電車ですね。新橋から、豊洲まで、の区間を走っている、モノレール型の列車ですけれども、こちらなんと自動無人運転ということで、運転席がないんですね。なので運転席部分も、そのまま客席になってまして、もう全面が窓の運転席気分を味わえる席があります。で、こちらの全面展望なんですけれども、左側は1人席で、右側が2人用の席となってます。で、もし全面展望を取るのであれば、左側の1人席の方がいいのかなというのがありまして、こちらの左側の方には、三脚とかを置ける、少し狭いですけれども、置ける台があります。右側の方もあるんですけれども、その台の置く台の前に、ちょっと盛り上がった何かを収納しているようなカバーみたいのがついてまして、ちょっとそれがあるので置きにくいんですね。なので、もし全面展望を取るのであれば、進行方向左側、テーブルがある、テーブルというか置き場所がある一人席に座って、そこで、三脚なりを置いて、取るといいんじゃないかと思います。ただですね、三脚で置くと、映り込みがどうしても入ってしまうので、映り込み対策を何かするか、私今回撮影したのは、スマホを、ガラスにピタッとつけて、だから台はあまり関係ないっていう感じなんですけど、台のところに、自分のこう手を置いてこうピタッとつけて、ずっとこうしてたんですけど、物を置いてこうやってやるっていうのもあるんですけど、結構ね、ゆりかもめは結構ガタガタ動くんですよ。特に新橋駅出発時点、それから豊洲駅出発時点っていうのは、ホーム2つあって、どっちかに止まってるので、こういってグキって曲がる。こう入る場合もあるんですけど、いきなりグキってこっちに曲がるみたいな、切り替えがある場合があるので、その時すっごい揺れるので、1回目の時に、新橋駅出発した途端、こうやって、抑えてりゃいいだろうと思ったら、ボロボロってなってしまったので、かなりしっかり抑えておく必要があるのかなと思います。あとは途中でも結構ね、カーブが急だったりするので、結構しっかり固定していないと、綺麗に取れないんじゃないかと思うので、その点を注意しながら、ぜひ、全面展望を楽しみつつ、もし撮影するのであれば、この左側、一人席がいいんじゃないかと思います。で、今まで昼間、全面展望を撮影したことも見たこともあったんですけれども、夜もですね、結構実は素敵っていうことを YouTube で発見しまして、これはいかねばと。夜こんなにかっこいいんだ。なんかもう東京の夜景を楽しめるツアーみたいな感じになるので、一回ちょっとね、とあの夜ゆりかもめに乗って行ってみたんですけど、本当にね、素晴らしいです。で、新橋から豊島では、31分から32分くらいで行って帰ってきて、もう1時間っていう感じなので、ぜひね、皆さん、このゆりかもめ、全面展望で運転席に乗った気分で、昼も夜も楽しんでいただけるといいんじゃないか。で、全面展望を取る際は、左側が1人席でちょっとテーブルがあると。右側は2人席なんだけど、ちょっと手前にこう盛り上がった部分があって、ちょっと取りにくいということを覚えておかれるといいんじゃないかと思います。